ットオフのジャンクの日、お買い得な商品はあるのか。アンマン、国ってなってる。というのはアンマちゃんでございます。事件です。アンマちゃんが国ってなって寝てます。寝てるの、ピクピクしてる。ポン出して寝てる。ポンポンね。尻尾が頭についてれば、これが有名なポンネリングですね。ポン出して寝てる。そしてリング状になってるポンネリング。もうすぐ完成です。爪切りたいんだよな。寝てる時に切っちゃうか。それでは本編スタートです。よいしょ、よし、この位置だな。どうもプニです。お元気ですか。今日はですね、暑いな、暑いにゃか、行ってきました。ジャンクの日ですね、 10% オフということと、あと夏休みクーポン500円が出てたので、ジャンクの日ちょっとね、ハードオフ回ってきました。10% オフでさらにクーポン使えるんで、かなりお安く買えるチャンスでございます。それでは見ていきましょう。まず1個目ですね。こちらはですね、ホビーオフで買ったものになります。皆さんね、知ってると思うんですけど、グランザンでございます。違う、グラムザンでございます。いやー、これがね、500円クーポン使って、550円かな。1000円から500円引いて、で、全英で550円っていう感じ。このシール取ろうか。こういうシールの取り方をね、定期的に、なんていうんですかね、情報を流していこうかなと、思っております。こういう難しいシールですよね。それはね、ジッポーオイルをぶっかけます。これね、シミにならないんで、ぶっかけます。こっちもぶっかけます。ね、こういうのが一番剥がしにくいからね、この古いやつ。で、乾いてから、取ります。濡れてる時に取っちゃダメ。乾いてる時に取るとこういう風に粘着力が弱くなってます。で、ちょこっと残ったやつはジッポーオイルで拭き取ります。そうすればもう綺麗に取れます。こんな感じね。じゃあ次、これね、取っていきます。よいしょ。いやー、皆さん知ってますよね、グラムザン。これ5000人記念ライブをね、まだできてないんで、どっかでやろうかなと思って、プレゼント用に買ってきたんですよ。これ。みんな欲しいかなと思って。で、ライブでね、ちょっと話したらね、全然知ってる人いなくてさ。まあ自分も知らないんですけど、いやでもね、グラムちゃん。いいでしょ。このね、シールが、なかなか難しいよね。よいしょ。いい綺麗に取れた。で、こっちの横にもあったわ。なので、もう一回ジッポーオイル、で、濡らして乾かしております。うい、綺麗になった。で、ちょっと箱が汚れてるんで、こういう時どうするかっていうと、アビリティクリーンでございます。まず、アビリティクリーンを少量、濡らして、
で、塗料っていうか、色が落ちるかどうか確認してから、落ちないことを確認して、全面拭いていきます。今、水とアビリティクリーンです。ほら、こんなに汚れてんのがね、取れるんですよ。これでね、だいぶ綺麗に見える。ちょっとね、最初から、箱のね、ちょっと正面の左側がね、ちょっと、なんて言うんだろうな、シミになってるところがあるんで、そこだけがちょっと残念だけど。なんかね、くっついてんだけどね、それが取れないのよね。で、無理に取るとあれなんで。多分ね、なんか輪ゴムかなんかがくっついたのかなって気もするんですけど。ちょっとわかんないんですけど。グラム残でございます。みんな大好きね。これは500円引きね。じゃあ次。こちらでございます。こちらが、ジャンク。メガドライブ一式のジャンクでございます。7150円ですね。6500円の税込みということで、画面が映らないということでね、なっていますが、ここから、10% オフで、500円引きということになります。で、結果ね、いくらだったかっていうと、5940円で購入できました。いや、結構良くないですか？メガドライブが5940円。コントローラーもね、綺麗なんですよ。まあ、擦り傷はあるけどね。だから、ちょっと綺麗にしなきゃいけないけど。これはちょっとね、汚れてるかなって気がする。これもね、ちょっとね、砂ぼこりをかぶってるんでね。まあ、全体的に。なので、一回、まあ、修理するときに全部洗おうかなとは思ってる。どうすっかね。今日は、AC アダプターだけでもチェックしてみようか。ね。その前に AC アダプターを拭きます。これね、汚れてる状態でね、コンセントに挿すのは非常に危ないので、ちゃんと汚れ取ってから、差し込んだ方がいいです。よいしょ。普段使ってるものはね、まあ、綺麗な状態でしょうけど、こういうものを買った時にはね、絶対、綺麗にしてから差し込んでください。で、これは外プラスの 9V。見えるかな？で、1.2A まで出るものです。さあ、どうかな。多分ね、13V ぐらい出ると思うんですよ。13から14V ぐらい。なので、よいしょ。ちょっと綺麗にしてね。あと、これをね、もう気になったんで掃除します。一回水洗いする予定なんだけどね。でもなんか触るのが嫌になってきたから、ちょっとね、砂ぼこりはね、少し見栄えが良くなるぐらいまではちょっと磨こうかなと思って。保管するにもね、ちょっと、少し汚れ取っといた方がいいんで。これね、歯ブラシにつけて、ここもね、汚れが溜まりやすいとこなんで、こうやって布つけてね、こすり洗いすると、綺麗に取れます。で、これもね、修理していく予定なので、まあ、ぜひ、ちょっとタイミングがいつかわかんなくなっちゃうんですけど、あ、13V 出てますね。ぜひ、楽しみにしといていただけると、嬉しいです。
よいしょ。これだとプラスマイナス逆になるでしょ。うん。なので外プラス中マイナスっていうものになります。うん、意外と綺麗なんだよな。ちゃんと直してあげたい。実はね、メガドライブ持ってないんですよ、互換機しか。なのでちょっと楽しみなんですよね。昔ね、メガドライブの互換機ってね、出たんですよ。YouTube 始めたここ6年前ぐらいかな。それは買ってるんですけどね。というわけで、メガドライブをジャンクの日に買ったよと、しかも壊れてて最高っていうね、そういうものでございます。今日もご視聴ありがとうございます。よかったらね、チャンネル登録、コメント、評価いただければ嬉しく思います。いや、これでまた修理動画作れる。そういうね、綺麗な壊れているものをね、私は求めております。それではまたねー。